はいどうも皆さんやってまいりましたモリチンです。今回も MHFZ の動画撮っていこうと思います。まずはじめにですね、チャンネル登録者数1000人突破ということで皆様ありがとうございます。いやー本当にね、なんとか2月の目標としてね、思っていたんですけれども、なんとか10日残しでね達成することができました。本当にね皆様のおかげです。本当にありがとうございます。今後もですね、まだまだ動画もねどんどん出していきますので、ぜひぜひ皆様、動画の方ね、配信とか動画とかね、その他もろもろいろいろよろしくお願いいたします。今回はですね、公式狩猟大会についてということでですね、まあ基本的には伊達天なんですけれども、伊達天杯というものについて説明していきたいなというふうに思います。今現在ですね、こちら第109回の公式狩猟大会ということでですね、開催期間はこちらね、この期間で、今ね公式狩猟大会ゼナセリスね、伊達天杯に関してはゼナセリスで、巨大魚杯はドス切れ味と黄金魚と春よ来いということでね、まあこんな感じでね、ゼナセリスを今回はゼナセリスをね討伐するっていう感じの TA タイムアタックと、あとはでっかい魚釣り上げろっていう巨大魚杯っていうのが来ております。これが一体どんなものなのかっていうのは、まあとりあえずまあ伊達天杯がね、まあ基本的なその大きな目玉なんですけれども、この伊達天杯はまあ先ほども言いましたが TA ということでタイムアタックということでですね、まあ僕も今ねすごいね必死に頑張ってるんですけれども、まあとにかくタイムアタックして順位を競っていくよみたいな、そういうねものになっております。でですね、入賞したりとか、まあ順位がねつけられるんですけれども、その討伐した時間が早ければ早いほど、ね、順位がつけられて、でそれで、ね、その入賞した人にはいろんなアイテムが手に入るよと。で僕はねやっぱりこのでクエストクリア報酬では、こちらのねタンドレスとか、ね、ダスティーンとかライツとかね、新しくこれ出たんだけど、こういうものが手に入るということでね、タンドレス僕はねどっかの部位作ったはずなのでね、多分ね引っかかることも、侵入に引っかかってくることもあるかもしれないので、作ってみるといいんじゃないかなというふうに思います。でですね、公式狩猟大会はですね、まあ、こんな感じで、獅子吹きのみという、今回は G 級のものなのでね、獅子吹きのみ対応ということで、そして防具はですね貸し出しでございます。中のね弾なんかもね貸し出しで入ってるんですけれども、でまあ獅子吹きなんでね、中にスキルをね、もう3個だけ武器スロットね使ってね、武器スロットを使ってスキルをねちょっと追加することも可能なので、それでねスキルの幅をねこう広げていったりとかで、こういろいろ戦術が変わってくると。でそして獅子吹きはね、自動発動のスキルなんてのも弱点特攻とかね、ブチギレとかいろいろありますんで、それで火事場で攻めるだったりとか、弱点特攻でねがっつりやると、弱点狙いまくるとか、1000とかでね1000ダメージをね、稼いだりとかで、そういう風なね戦い方もできますんでね、ぜひぜひ皆さんいろいろ試行錯誤してみてください。そしてですね、このね結果発表の時にね、そのランキングとかもね公式サイトに載ったりとかしますのでね、僕もね、過去入賞したことはあるんですが、まあここ最近しばらくやってなかったのでね、ちょっとねまあ遠のいてはいるんですけど、今回はねちょっと頑張ってやっていきたいなというふうに思います。前回なんかはこのフォロクルルとかで、その前はエスピナスとかキリン、オディバーね、こんな感じでね来てるんですけれども、まあねこうやって期間ね、だいたい1月に1回ぐらい、ちょっとね12月はなかったんですけれども、1月に1回くらいのペースで来てますのでね、ぜひぜひ参加してみてくださいということで、まあ今回はね、行ってみたはやらないんですよ。で、いや、行ってみたはちょっとやらないでおこうかなと。ですね、なんか暗黙の了解というか、暗黙のルールというかね、そういうのでね、こういうの終わってから動画を出すみたいなね、入賞者のね、動画を出すみたいなってのはね、よくありますんでね、僕もね、ちょこちょこね、やってはいるのですが、まあね、タイムもまあ言わないでおくんですが、まあ、Twitter とか見たらわかるんだけど、なかなかね、こう、まあ、みんなね、こう、競ってますんでね、やっぱりこう、公平性を持ったりだとか、なんかこう、いろいろね、こう、で自分でググったらね出てくるかもしれないんですけれども、戦い方っていうのは自分でね試行錯誤していくもんじゃないかなということで、今回は僕は動画は出しません。まあ参考になるかどうかも分かんないけどね、まあとりあえず出さないでおくのでね、ちょっと今日はトークだけということになりますが、これでですね上位入賞をね目指すまあものとして、専用のアイテムってのがあるんですけれども、まあなんかなんちゃらソードとか、なんか僕もよく分かってないんですが、なんかタルネコとかいろいろね、なんかそういうね専用の1位2位3位までの専用アイテムみたいなね、そういう景品とかが送られたりしますのでね、もしこれね伊達天、もう本当に伊達天のね上位者ってのはね、本当にもう人間やめてるんじゃないかレベルでめちゃめちゃうまい人たち、こんな人間の動きじゃねえだろみたいなね、そういうプレイングをする人たちがゴロゴロいますんでね、ぜひぜひそんな人たちの仲間入りをして、かっこいいねこのね、ハンターになってみてはいかがでしょうかということで、まあ今回はこんなもんかな。ちょっと短くなってしまったのですが、伊達天ってのはねやっぱりこう TA の中でね、 MHF の TA の中でちょっと異質なものという
というか、もうみんな血まなこになって やるねものだったりとかしますんでね、もうイダテンだけやるみたいな人もね中にはいますのでね、もしね気になった方がいらっしゃいましたら、ぜひぜひ参加のねしてみるといいと思います。ということでありがとうございました。僕もね配信の時にやったりとかねしてますんでね、もし気になった方がいたらぜひねご覧いただければなというふうに思います。ということで、次回の配信動画でお会いしましょう。ありがとうございました。グッドバイバイバイ。